風邪ひいた。頭が痛い。お腹が痛い。熱がある。熱が高い。鼻水が出る。鼻水が止まらない。鼻が詰まってる。咳が出る。痰が出る。くしゃみが出そう。めまいがする。吐きそう。寒気がする。下痢してる。息が苦しい。アレルギーがある。体がだるい。気分が悪い。食欲がない。薬飲まなきゃ。お大事に。